どうですかね、先ほどのあれは何回もやってみてくださいね。あの敷居がある水槽って、うん、たまに出ますんでね。次行きましょう。ろうそくですね。これって僕は1次関数では一番の教科書なんかでも、また私の本他の出版社なんですけど、やっぱりろうそくの減り方と関係から1次関数説明するのって案外いいんですね。分かりやすく。沖縄の問題って意外とあの基本的な問題が多くて、息抜きというのは言い方おかしいかもしれないですけど、基本に戻るにはいい問題なんですね。だから時々沖縄の少ししんどかったと言えてるんですけどね、基本をしっかりやりましょうというのを込めて AC49 ですね。長さ20センチのろうそくに火を灯すと、で一定の割合で燃え続け40分後に燃え尽きた。このろうそくに火を灯してから X 分のろうそくの長さを Y とした時との X と Y の関係を表した下の表について、まあ、ついて考えましょうというやつですね。で問1、四角の中の値を求めなさいと。まあ、普通だと、だこれがちょっとだけ入試問題なんじゃないですかね。普通だったら、関係式 X と Y の関係式を作りなさいがまず1番にあって、2番としてじゃあ表を埋めてくださいっていう流れかもしれないですね。問1で、これはこうですよね。長さっていうのは20センチが基本でしょ。そこから1分間、何秒間、これ1分後、40分後か、まあ、1分間に対して何センチ短くなるかっていう変化の割合が A なのね。でこれを時間、まあ、Y これ AX プラス B が一般的なんですけども、イメージとしては、ね、20センチから徐々に短くなっていくって、こういう方がいいですよね。であとは、でですね。で、あと問題 A さえ求めればいいんでしょ。だから、これが未知数なので、条件1個、表から読み取ればいいわけですよね。そうすると、表の方から、X が40の時、Y が0っていうのがあるでしょ。ね。X が0の時、Y が20っていうのは、もう、ここで最初に使っちゃったからね。X0 の時、ほら、Y20 になっちゃうでしょ。でもう一個の方は X が40の時 Y が0なんですから、 X に40を代入して Y に0を代入して A を求めてあげればいいんですね。だから 20-40A=0 ですね。-40A=-20。 本当だったらこの -40A 移行して 20=40A で、頭の中でも 40A=20 にした方がいいんですけど、まあ移行してよし。で両方マイナスマイナスでこれが消えて A=40/20だから20/1だですね。よろしいでしょうか。そうするともう関係式はよって、X と Y の関係式ね。 X と Y の関係式は関係式は、ここはもう入れ替えちゃいますね。気持ち悪いから、-1/(x)、ここに入れるからね、+20という関係式になる。で、あ、それでまず、問1ですね。あ、問1だって、で、x が6の時、x が6の時の y の値を求めればいいですから、6代入します。y=(-1/6+20、-3+20で17。だから四角には17っていう値を出ればいいわけですね。よろしいでしょうか。次、問2ですね。これはグラフの基本ですよね。ここから何が分かるかっていうと、まずマイナスがあるから右下がりで、絶対値が1より小さいので、絶対値、符号が、ね、1より小さいので、意外と滑らかの右下がりなんだ。もしマイナス2とかマイナス4と、鋭角点一気にグッてこんな感じなんですけど、ね、2分の1でしょ。2って言ったら少し滑らかに直線のグラフ、右下がりの直線のグラフ。で、そういうグラフはどれかなと見たら図にしかないですよね。だから、これが問1。そうすると、問2はもう今の説明から図2になる。いかがでしょうか。基本をしっかりと確認するにはいい問題ですよね。うん、
はい、じゃあ次行きましょう。編集50行きます。バネですね。バネはなんか理科のなんか教科書に出てきてるバネ大嫌いだったな私。バネですね。演習50、これもなんかいやらしい問題なんですよ、これ読むとね。A と B の2本のつるまきバネがあって、右の図のように X グラムの重りを通した時のバネの長さを Y センチとすると、 A についても B についても X は0から120、いわゆる重りは、どんなに重くても 120g の重りまでしか使えませんよってことを言ってるんですね。で Y は X の一次関数であると、だからもう Y イコール AX プラス B っていう関係が成り立つんだ。あると A について X と Y の関係を調べるところ、下の表のようになったと、うん、で、括弧1 A について X と Y の関係式を求めましょう。だからこれはですね、あのバネっていうので今日苦手意識を持っている人はじゃなくて、単純にこれ一次関数の問題と考えて、Y イコール X プラ X と Y の間には Y イコール X プラス B の関係成り立つんだって問題の方で言ってくれてるので、あと知りたいのは A と B でしょ。 A と B を求めるためには未知数が2個あるから条件が2個必要だと。そうするとこの表の中にちゃんと条件2個ありますよね。 X が30の時 Y が10、 X が30の時 Y は10で、 X が60の時Y は12というふうにちゃんと条件があるじゃないですか。でこの条件を使えばいいんですね。だから代入して AB の連立方程式を解けばいいわけです。だから 30A プラス B は10である、ね、これ丸一緒にしておきます。次に X が60の時 Y10 ですから 60A プラス B は12である、これ丸二にしておきましょう。よろしいでしょうか。あとこれ解けばいいんですね。だからこれ丸2引く丸1やればいいでしょ。丸2引く丸1やればいいです。よいしょ、ね、そうするとまあこれ 30A イコール2だから15分の1になるんですね。だからこの辺も皆さん連立方程式は散々この前のやつですね、これはナンバー9だっけ、だナンバー8かで散々やったので、我が子を待ち合わせたら申し訳ないんですが、まあ、ここは皆さんにお任せします。そうすると A は15分の1になります。で、こっちに代入した方が楽かな。こっちね、こ代入すると2になるから引くとマイナス8、あ2マイナス2になるから B は8になりますよね。よろしいでしょうか、ね、よって Y イコール15分のこの上に X 乗せてもいいですよ。15分の X とやっても構わないですけど、15分の 1X 文字を覚えておいた方が見やすいですからね。変化の割合が一発で分かるでしょ。だからまあこのようにしておきましょう。よろしいでしょうか。これでカッコ1が終わります。次カッコ2は何だ。 A について X と Y の関係はグラフを書きなさい。これはいい、グラフはこれは楽ですね。でただねこれ引っ掛けなんですよ。ちょっとだけここはね引っ掛けなんですね。まあ、で引っ掛けっていうのも変ですけど、まずこれ、まずこれは、範囲がありますから線分になります。よろしいでしょうか。線分になって、丁寧に書くならば端っこは黒丸というとは多分いいかもしれないですね。まあそこまでやらなくても大丈夫だと思うんですけどね。でまず辺域があるってことが一つ大事な問題。そうするとスタート地点はどこかっていうと、スタート地点はよいしょ、こうでこうでしょ、よいしょ。だからスタート地点っていうのは、どこかと、なぜかっていうとあのバネ自身の長さを持ってますから、重りが0の時のバネの長さを知りたいわけですから、まず、X イコール0の時 Y イコール8だと。だからこれが自然のバネの長さですから、まずここですよね。ここ、Y がよし8のところだからここですね。ここは8としておきましょうか。だから08という点にまずここが切片になると。よろしいでしょうか。で次が、15行って1上がるんですけど、これねもしこの傾きを使ってグラフ書こうとすると、この一目盛りちゃんと計算してください。一目盛り10です。
だから15っていうと中途半端なんで、もう30いっていくつ上がるかって考えなきゃいけないよね、もしやるならば。だからもしこれを傾きからね、こっから傾きを利用するならば、2メモリ、2メモリいったらば、2メモリ15だもんね、ああ15だから、あ違う、ごめんメモリ3つね、30ね。そうですね、30いったらば2上がるって考えなきゃいけないから、メモリ3いって2上がると、123いって2上がるっていう感じでグラフを手を振ってグラフを書いて、ちょうど、なんだっけ、最後120か、だからちょうど X の座標が X の120ですよね、ここのところをよしよしよし、こうですね、でまあこうですね、でバーってやって、この X イコール120とぶつかったところでグラフ止めりゃいいんですけども、でそういう書き方もあるんですが、まあ一番簡単なのは始めと終わり求めちゃえばいいんですけど、直線なんですからね、だから X は120の時の Y の値を求めて、この2点をバッて書いちゃった方が楽だと思うんですね。で X が120の時で、X を120を代入すればいいんです。そうするとね、X が120の時はね、ここが、16になります。120代入すればね、8になりますからね。だから、よし、おで16で、ここが120ですね。だからこの2点をバーって結んじゃえばいい、よろしいですか。なんかこれを利用しなきゃいけないかなって、もし考えちゃうと人いたらね、ちゃんとX の最後右側範囲を割ってかってるので、 X に120代入すると16になってね、だからこの2点を打って引いちゃえばいいんです、よろしいでしょうか。メモリが違うからね、一メモリの大きさがあんまり純粋になんていうか、基本的なグラフの書き方を利用すると痛い目に遭う時ありますのでね、よろしいでしょうか。この変域が決まっている時はね、して最初と最後の2点の座標を求めて引いちゃった方がいいですね。ということで、これでまずグラフもできたと。で、円について重りを吊るさないときのバロンの長さは何センチですかっていうのはもうここでやりましたよね。だから一応これ確認を取ってるんだと思うんですけど、カッコ3はこれですよね。重りがなくなったときの Y の値がバネ。だからこれがカッコ3になるんですね。バネの長さは、何センチかって書いてあるんです。だからごめんなさい。これをカッコ3にしちゃいけないですね。よいしょ。ちゃんとグラフ関係式が読み取れてるかっていうことをこれカッコ3の方で再確認してるんですね。普通だったらバネの長さを聞いてからグラフの方がなんかいいような気がするけど、そうでもないでしょう。まあいいや。だからカッコ3はこんな感じで考えるんですね。X が0の時、Y イコール8。8センチメートル。いかがでしょうか。ね、そうなります。さあ、でね、ここまではさほどいやらしくないんですけど、カッコ4は、そうですね、本番だったらこれカッコ4は捨てて、他の問題やるってやって、時間が余ったりやるぐらいですかね。カッコ4行きましょう。B について40、今度、今までは、A についてのバレーの話だったんですね。突然 B に変わるんです。だからいやらしいんですね。B について 40g の重りを吊るした時のバネの長さは 10cm であったんですね。また A と B に重りを吊るさない時、バネの長さは等しくなった。よろしいでしょうか。ここポイントなんですね。まずこれね、条件を丁寧に書いていかないとしんどいですね。 B についてまず何が分かってるかというと、X と Y は一次関数なので、これ Y イコール X プラス B で考えているんですね。 Y イコール X プラス B です。で、まず条件から、 X っていうのは重りの重さを表してるでしょ。
X が40の時バネの長さは10センチだ。だから Y イコール10。よろしいでしょうか。で次で、A と B に重りを吊るさない時2本のバネの長さは等しくなった。よろしいですか。ここがポイントですね。ということは、X イコール0 Y は8なんだ。よろしいでしょうか。こういうことは読み取れなきゃいけないですね。そうすると Y イコール8、X は0だからこれ Y イコール、うん、さっきも A 使っちゃったもんね。まあ A は使ってもいいんだけど、模範解答はこうやったかな。まあここでちょっと A ダブるんで、A の、あの、A についての方の一次関係なんだっけ、時 Y イコール AX プラス B 使ったからこっち PX プラス Q にしとこうかな。ね、模範解答で X プラス B でやっちゃったかもしれないけど、まあいいですね。で、プラス8と置けるか。よろしいでしょうか。もうここの部分が8って分かっちゃうんですね。で、X が40の時 Y が10ですから代入していきます。すると40P イコール10、そうすると、あ、これ10じゃない、いや、ごめんなさい、こう40プラス8、んよいしょ、なんだっけ、 X に40でしょうか、 40P か、これだもんね、 40P プラス8が10だね。40P が外に P イコール20分の1だと。そうすると B についてはよって、 B についての関係式は Y イコール20分の 1X プラス8と置けばいいですね。よろしいでしょうか。ちょっと A についてで、ここにちょっと新たに A についての関係式をもう一回書いてもらう。 A については Y イコール、15分の 1X プラス8でしたよね。ここ両方にちょっと並べとかないといけないです ね。よろしいでしょうか。で、まずこれで A と B の関係式が求まったと。でそこでやっと A に入れるわけなんですね。わかりました。下準備が大変なんですよね、これね。でやっと A と B の、バネとバネのバネに関する重りと長さ、重りとバネの長さの関係式がそれぞれ出た。ただ元の長さは変わっていないということですね。よろしいでしょうか。じゃあ A に入っていきましょう。あ、A と B の、A と B のバネの長さが14センチで等しくなるとき、2つの重りの重さの差は何グラムになりますか。なるほど。だから A。そうすると、それぞれ、あ、これ B ね、これ。だから、それぞれ、Y じゃない、ごめんなさい、Y だ。Y が14の時の X の値をそれぞれ求めて、ね、その差を求めてください。ですね。よろしいでしょうかね。だから、まず A について、A について。Y が14ですよね。Y イコール14。その時の A の重さ、 A にかけた重りの重さは何グラムですかって言ったら15分の 1X プラス8イコール10、15分の 1X イコール6、暗算でやってますけど大丈夫でしょうか。そして X イコール90になります。15倍するからね、5、6の30が90で、 B について Y イコール14ね、ここに代入しますね。ですか、20分の、1X プラス8は10、20分の 1X はこれ移行しますからね、6になりますよね。だから X は120。よろしいでしょうか、ね、よって、差を聞いてるんだから差っていうのは当然大きい方から小さい方を引くのが差ですからね。
この、こっちに書かせて。よって、100に引くね。引く90。で、だから30ぐらいです。が答えですね。いかがでしょうか。よろしいでしょうか。うん、この関係式が作れないって話なんだけど、 B の関係式はちゃんと作れますかってことですね。で、まあ A はね、関係式できちゃうだけなんですけど、 E の考え方がちょっとだけ難しいんですね。 E はね、だからこの E に関してはいい問題だと私は思いますね。2つの重りの重さの差が 20g で、ね、重さが 20g で A と B のバネの長さが等しくなるとき、いわゆる Y が等しくなるんですね。2本のバネの長さは共に何センチになるかを求めなさいですね。ね、そうするとこれはね、いやらしい、ちょっと難しいんですね。重いに差をつけなきゃいけないわけでしょ。じゃあどっちに重りをつければいいのか。これバネの伸び方が違うわけですから、どちらかだから、バネが緩い方に重りの重い方を乗せちゃうとダメなわけじゃん。だから大事なことはここもう一度これですよね。この変化の割合の部分でどちらのバネの方が強いのか弱いのかが判断できなきゃいけない。とこっちだと、例えば、1g の重りで15分の1センチ、こっちは20分の1センチだ。こっちの方が伸びる長さが短いわけでしょ。こっちの方が同じ重りをやっても 1g という重りで考えたときに、こっちは15分の1、こっち20分の1、こっちの方が伸びが少ないわけでしょ。だから伸びが少ないってことは、こっちの方がバネが強いわけじゃない。バネが強い。だから強い方に重いものを乗せないと、重いものを乗せないとバネの伸びがこっちとバランス悪くなっちゃうでしょ。よろしいでしょう。ということから、カッコ何だっけ、はい、いいな、いいね。変化の割合より、変化の割合ね、これ変化の割合でしょ。変化の割合より、B の方が。強いのでですね、どうしようかな、強いので A の重りを P と置くと B の重りって左側の重りし、 A の重りを P と置くと B の重りはP プラス20と置けると。いかがでしょうか。ね、ここがポイントなんです。だから変化の割合から、変化の割合からどっちのバネが強いのかなって判断して、強い方に 20g 重い。で、だから軽い方の、バネが緩い方の方の重りを基準にして、強い方のバネの重りを考える。ね、いかがでしょうか。これ僕は好きだったんですけど、ね、であとは何だっけ、これで2本のバネの長さが等しくなるんだから、その時ですね、だから、これ汚いな、なんか今自分で返して見にくいじゃない、なんかすごい字が汚いな。 A の B の重りは T プラス20になるんだ。ね、重りは T プラス20と起きるわけですね。よろしいでしょうか。ね、あとは、だから、いわゆるこうですね。だからここから何が言えるのかっていうと、A について。だから、A の X イコール
ラス20における Y マン、この2つが等しいんだっていうことが分かれていくんですよね。どうでしょうか。における Y の値、この2つがこれが等しいんだっていうことが分かればいいんですね。バイオだって伸びが等しくなる。よろしいでしょうかね。じゃあ関係式やっていきましょう。じゃあよいしょ。はい、そうすると、はい、A の方に X を代入しますから、ここでよろしいですかね。15分の 1t プラス8イコール、これですね。20分の1カッコ t プラス20プラス8。よし、見ようか。これと、これが A ですよ。こっちが B です。とそれぞれの y の値が等しくなる。で、この8とこの8は消えますから、15分の 1t イコール20分の1カッコ t プラス20。で、両辺これ30倍します。うん？30倍？違う。30じゃん。60か。ですよね。15と20だから60か。そうするとここ 4t で3カッコ t プラス2ですね。で60かけました。これ両辺で分母払っちゃいます。よろしいでしょうかね。でこれ60かけるから4でしょ。こうやって60かけるから3ですよね。カッコの中60倍する必要ないですからね。4t イコール3カッコだから 3t プラス6。そうすると t イコール60。だから t イコール 60g の時の a のだいわゆる x が 60g の時のバネの長さ と、b の方だったら、80g か。 80g の時のバネの長さが等しくなるわけだから、この a の方にこのA の X に60代入して、で、バネの長さを求めちゃうんですね。よって、A に X イコール60。よって、A にですね。A に X イコール60を代入しましょう。代入ですね。そうすると、ここに60代入しますから、4になって Y は12になりますよね。代入し、Y イコール12だ。B の2本の場合の長さ、ともに何センチになるか。うん。で、等しくなるようにしたいって書いたんだからね。だからよって、ゆえに80円だってほら、一応やっておくと t に60だから、b については b には 80g 代入するでしょう。80代入すると4です。4プラス8でやっぱり12になりますよね。ゆえにバネの長さは12センチになるんだと。ね、このいい問題、すごくいい問題だと思います。問題だと思うんですけど、入試でこれ出されると案外しんどいと思うんですね。では何度も復習してみてください。